はい、今日はめちゃくちゃ夏っぽい格好なんですけど、今海から帰ってきたよポーズです。一斉のせ。こんにちは、ひまひまです。カンカですね。今日はですね、私が、去年受験生だったんだけど、今年とかも結構受験生の皆さんからコメント欄で、どこでひまちゃん勉強していましたかとか、おすすめの勉強スポットを教えてほしいですっていうコメントをめちゃめちゃいただくんですね。DM とかでもすごいいただくんだけど、で、私結構その受験勉強中もそうだし、テスト期間とかも本気で中高、やっていたタイプなので、6年間ね、めっちゃ勉強頑張っていて、その中で私が、感じた、ここのスポットいいなとか、ここなら勉強集中できるなとか、そういうものがたくさんあるので、今回はそれを紹介していきたいと思います。では早速やっていきましょう。レッツゴー。はい、ということで、早速紹介していきたいんだけど、私はですね、ちなみに、中学から高校生の中で、結構テスト勉強とか、やってきて、本当にめっちゃ勉強頑張ってたなって自分の中でも思っていて、ちょっと余談になっちゃうんですけど、私は、人よりも、暗記力が特にいいわけでもないし、才能があるわけでもない。勉強の才能があるわけでもないので、ほんと何事にもあんまり才能がないタイプなので、逆に言うとでもやればやるほどちゃんと身につくタイプではあるんですね。要領がめちゃくちゃ悪いとかでは多分ないとは思うんだけど、別に普通なんですよ。した分身につくというか、身につかないこともありますけど、だからほんと人の何倍も努力しないと、自分も満足できないし、自分が目標としているところには全然届かないぐらいの人なので結構勉強は頑張ってました。はい。でですね、そこの勉強で、見つけた、私のおすすめのカフェだったりとか、場所だったりとか、食べ物だったりとか、そのスポットごとに飲むものだったりとかっていうのを紹介していきたいと思います。まず、私が一番利用していた場所。これはほんと堂々なんですけど、自習室です。はい、自習室です。最後の方は正直オンライン塾だったので、自習室っていうものはあんまりなかったんですけど、ただ中3の時までは塾に行ってたのね。だから塾の自習室も結構使っていたし、ただ塾の自習室って今本当にモチベが上がんないんですよ。塾は教えてもらう場所っていうところがちょっと正直あって、あんまり自習室は使っていなくて、どちらかというと図書館とかの自習室を使ってました。お金もかからないし、あと結構そこの自習室、私が利用していた図書館みたいなね、スペースの自習室は、周りの人がすごく勉強されているので、それで結構感化されて、自分も頑張らないとって思ってましたね。だから夏休み期間とか毎日してたからさ、毎日来てる方とかもいらっしゃるんですよ。だから、今日もこの方来てるみたいな。自分も頑張んないとって思って感化されて勉強頑張るっていうことはありました。メリット部分はモチベが上がるだったりとか、本当に静かなので、雑音がなくていいっていうのはあったかな、やっぱり。しかし、眠くなっちゃうのよ、自習室って本当に。やばいのよ。朝とか特に。なので、私は朝からブラックコーヒーをめちゃくちゃ飲んで、おすすめではないですよ、たださんに。自分の方法ですから、真似はしないでほしいんですけど、コーヒーって結構眠気が覚めるので、私はコーヒーが好きで、エナジードリンクよりも体には悪くないんじゃないかって思って、飲みすぎは本当良くないですけどね。コーヒーをいっぱい飲んで朝から目を覚ましてたんだけど、にしてもね、眠くなるのよ。やっぱ静かすぎて。そわそわしちゃう。最終的に思いついたのは、イヤホンで、スタディウィズミーを流しながら自習室で勉強するっていう方法と、爆音で集中できる音楽とかを流すっていう方法と、あとは自習室で10分だけ本気で仮眠して10分で起きて勉強するっていう方法と、結構いろんな方法を編み出しました。あと自習室ってめっちゃ人気だから、もうすぐ席が埋まっちゃうのね。だから朝正直6時とかに行かないと空いてなくって、開く時間にもね、皆さんよると思うんだけど、中学校から高校にかけて利用したのは自習室かなって思います。大前提として私は家ではあんまり勉強できないんです。やっぱりね、家ってね、誘惑が多すぎる。家で勉強するのにハマった時期もあるのね。ハマった時期あるんです。そういう時は、スタディウィズミーをもう本当に目の前で携帯で流しながら勉強したりとかもしてたし、スタンディングデスク使ったので、立ちながら勉強してるって時もあったし、爆音で音楽流しながら家で勉強するって時もあったんだけど、やっぱり家ってね、家族がいると話しちゃうし、
なんかね、あんまりこうスイッチが切り替わらなくて、靴を履いて外に出るっていうのが私の中では結構一個の勉強スイッチの入れ方だったので、私は結構外で勉強するタイプなんですね。でも自習室が正直近くにない方だっていっぱいいるじゃないですか。そういう時はね、カフェなんですよ、やっぱり。なんか長居するのは別に空いてたらいいと思うんですけど、結構最近だとこうスタバとか、ドトールとか、タリーズとかでもある仕組みだと思うんですけど、何時までっていうこう、札をね、渡されて、ドリンクを買うと、例えばじゃあ、2時間後の6時までですっていう札をもらってレジで、それをさせるから。だからそれまでのルールはちゃんと守ろうっていうのは私の中では絶対にあって、札とかをもらったら絶対その時間までにしていましたし、まあ、モラルの問題とかルールとして心に留めておく、守る、みんなでルールを守るっていうのは大事だと思います。なのでルールを守りつつのお話ですね。やっぱりスタバって作業してる人が圧倒的に多い気がします。私のいいなって思ったのは、カウンター席がね、多いんですよ、スタバって。勉強するときすごい集中できるし、私スタバのカウンター席が結構好きで、勉強していたタイプなんですけど、ただ壁に向かって、カウンターに向かって勉強してるとね、眠くなるの、やっぱり。そう。だから、なんかそういう時はちょっと気分転換に、カフェ全体が見渡せる席とかもあったので、そういうとこで勉強したりもしてました。あと、スタバはとにかくね、モチベが上がるんですよ。周りに勉強してる人がいるモチベっていうよりは、ドリンクのモチベ例えばなんだけど、私はほうじ茶クラシックティーラテとか、抹茶ティーラテとか、アイスティーにホワイトモカシロップ追加してミルクティーにしたりとか、なんかこういう飲み物がすごく美味しくて、あとカスタムもたくさんあるじゃないですか。だからこの空気感だったりとか、勉強とのこのミスマッチ感が好きなんですよ、私は。わかるかな？なんかやっぱり勉強といえば、もうカリカリ自習室でやるイメージじゃないですか。じゃなくて、スタバでこうやることによって、ちょっとハワイで勉強してる気持ちみたいな。極端に言うとね。そんな感じなんですね。だから結構スタバで勉強は好きでした。あと、ベーグルサンドとか、クロックムッシュに蜂蜜乗せてみたりとか、根菜ラップがあったりとか、ヨーグルトがあったりとか、なんかそういう食べ物もすごく好きで、ただまあスタバはちょっと高いっていうのもあるので、今日はモチベ上げるぞっていう奮発したい日とかに行ってたかなっていうイメージですね。あとね、スタバってね、BGM がいいのよ。わかりますか？クリスマスになるとクリスマスの音楽が流れるし、なんかそういう季節感も相まって、ちょっと寂しい気持ちにはなりましたけどね。受験生でクリスマスらへんに、こう、ずっとスタバにいるの。はい。悲しかったけど、よかったし、あと、スタバのお姉さんとかって、こうカップに、頑張ってくださいとか、お勉強ですか今日も。頑張ってください。いつも応援してますとか言ってくださるし、サービス精神っていうのがすごく私はそのちょっとでも心がなんかすごく救われた気持ちになりました。なのでスタバは大好きですね。で、もう一個カフェはドトールなんですけど、ドトールはすごく開放的だし、飲み物も多いし安いっていうのが結構いいかなと思います。あと、ドトールも本当に作業されてる方が多いから、まあ、どちらかと勉強してるから会社員の方とかが多いかな。なんで、ドトールも結構好きでした。あと、ドトールってベーグルサンドがあるから、私は好きで朝とかによく行ってましたね。だから朝ドトール、ちょっとモチベなくなってきたから、昼スタバ、夜自習室って時もありました。はしごするみたいな。やっぱ気分転換でこう空間をね、分けていくのは結構私的にはポイントかなと思います。豆乳ラテとかも今結構好きだったし、ホットドッグ飲んだり、飲みません。ホットドッグ食べたりもしてたし、あとコンセントもね、多いかなと思います。まあ勉強って言っても科学系だったらあんまり関係ないかもだけど、パソコンとかになるとね、結構、コンセントは大事だと思うので、皆さんおすすめです。まあ、主に私が行ったのはスタバかドトールか、なんだけど、タリーズもね、行ってました。で、タリーズは、アサイヨーグルトみたいな飲み物があるじゃん。あれが好きなのよ。そう、あとなんか、シェイクみたいなのも確かあるのね。それも結構好きでタリーズも行ってました。なんで、ただちょっと飲み物がやっぱスタバと一緒にちょっと高いかなっていうところは、注意ですね。あとどこ行ったかなカフェで言うと、あとコメダもね、行ってました。コメダは友達がよく行ってたんだけど、ソファーがね、座り心地いいのよ。で、スタバとかってちょっと、椅子がね、低い時があるの。背もたれまでもないみたいな。そういう時に、コメダはふかふかの椅子で勉強できるのは結構良かったです。ただ、カロリーがちょっと高いから、血糖値が急に上がっちゃって、食べ過ぎて、眠くなっちゃうみたいな時もあったので、それは気をつけてください。お米田もたまに行ってたかな。ちゃんとこう区切られてるから、こう一人一人のスペースで、こうやって。それは良かった、米田。うん。
はい。で、これは番外編なんですけど、私が2、3回利用したことがあるんですけど、シェアラウンジ。そう、渋谷とかにもあるし、代官山とかにもあるし、ほんと恵比寿とかにもあるし、ほんといろんなとこにあるんですけど、このシェアラウンジが、めちゃくちゃモチベが上がります。ただ、高すぎる。なので、明日テストなのに、もう集中できない。もうどこで集中していいかわかんない時に、もう奮発しちゃう。頑張る自分へのご褒美だと思って使ってたんですけど、シェアラウンジです。で、これは何がいいかって、本当にいろんな席のタイプがあるのね。半個室とか、普通に窓をこう見ながら勉強できたり、もうめっちゃくちゃ集中できるんですね。本当に。お菓子とかも食べ放題なのね。私飲み物も飲み放題。あと、冷凍のアイスとかも食べ放題だし、みたいな感じで、パンも食べ放題だし、みたいな。ちょっと、眠いってなったらコーヒー取りに行くとか、眠いってなったらお菓子をいっぱい取りに行くとかでもいいし、とにかくもう食べて、書いて感じでした。なんだけど、すごくお値段は張るので、1時間ごとにお金払うものもあるし、1日プランっていうのもあるんだけど、最近特にね、値上がりしたんですよね。私は、1日プランとかだったら、朝の8時とかからかな。夜の10時ぐらいまでいた日もありました。まあもちろん勉強されてる方もシェアラウンジだといるし、オンライン会議されてる方もいるし、お仕事されてる方もいるし、本読まれてる方だっているので、ほんと人それぞれの過ごし方をね、みんなされてるんだけど、なんかすごくシェアラウンジは有意義な時間だったなと思います。というわけでこれで以上です。皆さん多分本当に今勉強頑張られてる方もたくさんいると思うし、今モチベが下がりがちだなって方もたくさんいると思うので、ぜひちょっとでも気分転換したいなって方は参考になると嬉しいです。私もね、去年すごく辛かったんですけど、来年には絶対に楽しい夏が待ってるぞっていうね、これを乗り越えたら楽しい夏が待ってるぞと思って、その夏を楽しむためにも、皆さん今できる方は一生懸命頑張ってください。一緒に頑張りましょうね。では、次回のひまひまチャンネルもお楽しみに。バイバーイ。ぜひ行ってみてねー。